暖炉の火を囲んで冬の始まりを知らせる雪が降る夜だった。旅人の春は山あいに立つ小さな山小屋を目指して歩いていた。昼過ぎから降り始めた雪は辺りを少しずつ白く染めている。足元に積もった雪を踏むたびキュッキュッと小さな音が響いた。空を見上げると雪はゆっくりと舞い落ちてくる。急ぐこともなく風に身を任せながら静かに大地へ降りていた。やがて森の向こうに一つの明かりが見えた。山小屋だった。窓からは暖かな明かりがこぼれ、冷えた夜を優しく照らしている。春は木の扉を開け中へ入った。部屋には誰もいない。けれど暖炉には薪がくべられ、火が静かに揺れていた。パチッパチパチ、薪がはぜる音が静かな部屋に心地よく響く。春は暖炉の前に置かれた木の椅子へ腰を下ろした。冷えていた体が少しずつ温まっていく。窓の外では雪が静かに降り続けていた。森の木々も小さな小屋も白い雪に包まれている。音の少ない世界だった。聞こえるのは暖炉の火が燃える音だけ。パチッパチパチ。火は大きく燃え上がることもなく、小さく揺れながら部屋を温めている。春は炎を見つめた。赤く揺れる火はまるで静かに呼吸をしているようだった。しばらくすると窓の外で風が吹いた。雪がふわりと舞い上がる。木々の枝に積もった雪がさらりと地面へ落ちた。冬もまた優しい音を持っているのだと春は思った。暖炉の近くには小さなやかんが置かれていた。お湯が温まり、細い湯気がゆっくりと立ち上る。部屋には木の香りと薪が燃える優しい香りが広がっていた。春は温かな飲み物をゆっくり口に運ぶ。冷えた体だけでなく心まで暖かくなっていくようだった。ふと窓の外を見る。雲の切れ間から星が一つ顔を覗かせていた。雪の夜でも星は静かにそこにある。その光はこれまで旅で見上げてきた星と同じように穏やかだった。焚き火の夜、灯台から見た星空、風車のそばで見上げた夜空、雪を待つ草原の澄んだ空。どの旅にもそれぞれ違う静けさがあった。そして今この山小屋には冬だけが持つ暖かな静けさが流れている。パチッ、薪が小さく音を立てる。炎がゆらりと揺れる。その光が木の壁を優しく照らした。春はゆっくりと目を閉じる。暖炉のぬくもり、木の香り、窓の向こうで静かに降る雪、すべてが穏やかな子守歌になって心を優しく包み込んでいく。今夜も山小屋には静かな時間が流れていた。暖炉の火は旅人を温め、雪は音もなく大地を白く染めていく。春はそのぬくもりに身を委ねながら静かな夢の旅へと出発していった。暖炉の火は小さく揺れ続け、冬の夜を優しく照らしていた。